遠い夜空にこだまする竜を叫びを耳にして、ハマスタに詰めかけた僕らをじんとしびれやす、いいぞ頑張れドラゴンズ、燃えドラゴンズ、よくやったよくやったドラゴンズ、よくやったドラゴンズ、ついちゃうと玉伸びゆくとはいい、いただきへしょへい、さらなる高み、ゆきしゅへい、しゅへい、しゅへい神や。いやー、中日さんのおかげで、阪神タイガース、無事に首位キープでございます。いやー、中日ドラゴンさん、ほんまにありがとうございます。これが龍虎同盟、龍虎同盟のね、力でございますよ。まあ、ただね、同盟を破棄した、あの赤いね、恋のチームが、また勝ってるようですけども、広島カープさん、あの同盟終わったんでね、はい、あの、津雨さんに勝たせてあげてください。はい、津雨さんもね、ちょっと作ってあげましょう、一緒に。もう勝たなくて大丈夫ですよ、広島さん、カープさん、聞こえてますか？もう勝たなくて大丈夫です。もうあなたたちのね、役割、終わったんで、もう大丈夫ですよ。うん。まあ、ということでね、阪神タイガースは、さようなら負けとなりましたけども、首位をね、しっかり守れたんで、まあよかったんじゃないですかね。うん。阪神タイガース岸田雪の家サブロードだよ、さようならホーマーイエロー、なぁ。何を打たれとんねん、誰やねん、誰を打たれとんねん。おぉ。なぁ。まあ一応でなぁ、そこそこおるから知ってはいるけど、そんなもん、ホームラン打たれなかったんじゃないやろ、なぁ。何をやっとんねん、マジで。まあ今日はな、もう、戸郷班が、戸郷班がな、もうよすぎたか。うん、8回投げて、143球ってなぁ、お前。どんだけ投げとんねん、どんだけ投げとんねん、マジで。143球はなかなかエグいぞ。あと18球投げたら藤浪超えやぞ。あんな、ひょうひょう泣いてるからな。もう疲れてるソウルとか見せずにな。恐ろしいやっちゃ、ほんまに。まあでもな、阪神高橋なんだかんだでランナーを受けたからな。ランナーを受けて、そこへあと1本が出ないと。いうところですとな。そこにノイジーやろ。3回、5回とか、チャンス作って、で、3回は、2アウト1塁2塁か。で、5回は、まだ2アウト1塁2塁やろ。ほんまにな、もうノイジー班は、ノイジーはもう守備だけでええわ。守備だけで。守備だけでええですわ。ほんまに。打席に頼んどいてください。守備だけ。守備だけフルイニング出場。レフトな。そこだけレギュラー渡すから。打席だけ誰かに代わってくれや。そこだけな、もうなんか流動的に行こうや。ランナーおらんかったらな、島田会議。ランナーおったら見えちゃうや。3人でレフト回していこう、レフト。回したから創生、ちゃんと。ノイジーはあかんわ。バッティングは期待できへん。守備はいける。守備はもう今日もな、もうごっついファインプレーしとった。ごっついファインプレー。あんなプレーできるな、レフトの。外野守る選手、阪神早々なんで。ほんまに。ほんまに守備だけはな、ええから。明日から、守備だけスタメン、お願いします。まあ、ただ言うてもな、言うてもそんな切れるとこないよ。ないないない。まあ、DNA も負けてるし、まあまあまあ、いっぱいがどうってこっちゃ、どうってことない、こんないっぱいなんて。まあ、負け方がな、サヨナラホームランってだけで、まあ、別に、まあ、大したいっぱいじゃないで、今日は。まあ、だからほんまな、ノイジーさんがチャンス打たへんと、いうところと、サヨナラホームランを打たれたと。もうその2点だけですわ。岸田派のホームランはな、どうもないけど、もうそれぞれ近本派のホームランもどうもないからな。もうお互い様や、これは。まあ、9回ぐらいな、よくサヨナラされへんかったなと。まあ、そこやろ。もう褒めるとこしかないで、今日。まあ、ということでね、明日はな、菅野班が、ようやくな、この阪神タイガース戦で、やってくるらしいから。いつもな、甲子園で5点パンされてきとるから、この東京ドームではな、しっかり打とうな。4回10失点で KO や。思い出させれ。いつかの、3年前ぐらいか。あの悪夢をな、菅野智之に、もう一回浴びされ。頼むぞ。まずは明日、素顔智之よ KO! よろしゅう。ほんで、千代兄ちゃん頼むで。